べたい？いい？何する？よし。ハウス。食べれる？おいしい？食べてよこな。よし。何してんの？大きいな。大丈夫だ。おいしい？ゆっくり食べて。回しろ。うまいよ。おしまい。終わり。合わさり。おすわり。風船。おいしかった。やってみても匂いだよ。匂いだよ。真っ白。風船は風船。そう。ごちそうさまでした。いやもうないからそこ。